父からね。ストーブは父よ。おはようございます。おはよう。寒かったね。兄ちゃんずっとシュラフの中に寝てました。おはようございます。8時。こんなにあったかいの？夜中はうわー 0.9 度まで外下がったんだ。いや寒かったもん。顔が冷たかったわ。湯たんぽ入れて大正解。はい。角度がそうなんだ。あ、こっち後ろ。こっち後ろなんだ。あった。こっち後ろなんだ。後ろ前どっちでもできて、こっち側が5人のインナーつける方で、そっち側が2人のインナー。へえ。あ、じゃあ入り口がここ。テント内勉強状態だしたら勉強もできる。こうなんだ。これがこうなんだ。で、2日目は
と言ってたでしょ。だいぶ乾いてて、これ割れ方が違うんだ。煙がすごいよこれ。今日の晩ご飯です。カルボナーラとミートソースと、ミートソースにはデミソースのハンバーグと3分早腕スパゲッティ。レトルトです。なんかもうキャンプ飯もさ、包丁持ってトントン凝った料理もいいけどさ、レトルトでいいよね。1泊2日とか2泊とか、これでいい？十分だ。はい、終わり。今日の晩ご飯、はい、15分ちゃっぽん。あっち入れますよ。でここでさっちゃんは麺がくっつかないようにオリーブオイルを少し入れます。で3分茹でます。お湯に入れます。
でさっちゃんはさっちゃんよいしょカルボナーラです。待って、タバスコかけてどうぞ。まず半分から。ぬるいかもしれんな。いやもうしゃあないよな。外は寒いし。やばいよこれ。どれ？はい。いただきます。甘がうまい。美味しい？レトルトだけどね。マジでレトルトうまいもん。全部茹でただけ。なんもないでしょ。普通でしょ。ぬるかったやっぱり。皆さんちゃんと食べます。足元気をつけね。みっちゃん何してんの？草食ってる。
そうです。結露してます。結露。結露。今は7.9度でしょ。最高気温1.3度。